プロ野球セリーグ WRC プラスランキング。村上、本物やな。村上ってなんだかんだ格が違ったな。村上オスナサンタナヤクルト強すぎ。塩見と村上の大同じって見たんやけど、打撃こんなさ、あんなに守備走塁とポジション補正だけで埋められるんか。セリーグは WRC タスが村上に大勝ちかもとに収束していく。村上はもうちょい守備なんとかなったら今年も大8くらい稼げるんやないの。村上って今年結果残したら25歳ルール無視してメジャー生かしてくれるんやっけ。村上は最終成績どんな感じなんや。この感じだと3割40本はいくと思うわ。村上のメジャー契約予想、カージナルス3年50億。ヤンキース行ってほしいわ。ちょい契約でしょ。村上は外野やった方が良さそう。村上はファーストか外野にコンバートしたいけどチーム事情的に厳しい。村上の成績がこちら。学年選手だったのか。もしかして学年。ぶっちゃけ学年って言われるほど悪い年も全然悪くないよな。仮に学年としてもその年に30本打つんやったら何の問題もないわ。ナバケモンや岡本かなり落ち着いたな。岡本は猛烈に打つ時期が年に何回かあって、そこで数字稼いでるよな。巨人って坂本岡本丸で点を取れなかったら次を敬遠して小林吉川ピッチャーでアウトを取るだけやもんな。まあ阿部監督は岡本4番がほぼほぼ強制されてるのがかわいそうではある。別に4番強制されてなくてもに3番に置く発想はなさそうやけどな。巨人は今の打順のままならこれからも得点圏打率は悪いままやと思うわ。オスナって3年契約延長した時は疑問視されてたよな。どこの球団も円安で外国人やしょぼくてつらいって言ってんのに、オスナとサンタナ両方いるヤクルトってまあまあずるい。もしオスナとサンタナいたら巨人優勝できる。オスナもサンタナもメジャー実績がすごい。オスナの成績がボロボロなら今年でさよならして来年ファーストに回せるけど、これだけ打ってたら契約延長するでしょう。オスナは指標怪しかったのに契約延長したフロントのファインプレーや。有料外国人かと思って複数年契約したらサボるやつもいるし、一義に毎年出てるの偉いよな。村上オスナサンタナを抱えて再開のヤクルトどうなってんねん。宮崎すげえ。宮崎おかしいやろ。宮崎6年契約3年目か。そらなかなかやな。宮崎とかいうおじさんはいつまで一線級なんだよ。宮崎と6年契約したときめっちゃバカにされたのにな。やっかりの間よ。超えられそうでなかなか超えないの間の壁。の間がものになるとはな。ドライチやぞ。の間はチームで誰一人超えられない壁になった。尾形も草場の陰で喜んでるわ。近本って毎年ウォーリーダーやな。近本が森下より上なの意外やわ。近本だって OPS750 あるし、森下806、塁打数はほぼ同じで打率は近本が上やからな。大体言ってくれてるのが近本。近本これで年俸3億なの安すぎるやろ。森下一財案件。森下をやっとる大山佐藤が普段通りならそら阪神強いわな。ええところではまずってるのが森下。森下現時点でチームのホームラントップ。森下が普通に今年も活躍してるのがすごいな。阪神って2年目のジンクス多そうなイメージあるのに森下をやっとる。森下は外すらくるくるせんからな。森下も大学日本代表4番の系譜にしっかり乗ったな。中日は安コロコロ変えてるから規定打者が細川くらいしかおらん。中日あんまりおらんのは意外や。横浜は牧と宮崎の前にいかにランナーを置くかのチームやな。牧も1年目からここまでようやっとる。ご視聴ありがとうございました。話題の野球情報をお届けしていますので、チャンネル登録をよろしくお願いします。